人間にとってその人生は作品である。司馬遼太郎。この名言は作家らしい言葉ですよね。世の中にはたくさんの作家がいて、それぞれ自分の作品を世に送り出しています。その作品は人によって好みが分かれると思いますが、どれもその人が人生をかけた良作で価値が高いものばかりだと思います。それは作家だけでなく、サラリーマン、プロスポーツ選手、専業主婦であっても関係ないのです。どんな職業であっても、誰かのために命を削って労働力を提供しているのです。そのような人生を過ごしている人は素晴らしいと思います。